原生活安全課長交通課の方からさん、ありがとうございました。それでは音楽隊の演奏に戻りたいと思います。続いては1982年に放送スタートしたハードアクション刑事ドラマ「西部警察パート2」のテーマ曲「ワンダフルガイズ」をお送りします。ド派手なアクションシーンやカースタント、さらには巨額の費用を投じた爆破シーンなどが人気を呼んだこのドラマですが、なんと放送開始から終了までで破壊した車は2000台、家屋120件、工場8カ所、煙突1本で1回の爆破費用は最高で5000万円と、とてつもないスケールの演出だったそうです。そんなド派手な演出に負けない迫力あるサウンドをお届けしたいと思います。それではドラマのシーンを思い浮かべながらお聴きください。西部警察パート2ワンダフルガイズです。西部警察パート2ワンダフルガイズをお聴きいただきました。時間が経つのは早いもので、次が最後の曲となります。演奏に入る前に重ねて皆様にお願いとお知らせがございます。現在広島県警察では、目指せ日本一安全安心な広島県の実現アンダー80作戦を強力に推進しています。警察と皆様方とが一体となって、犯罪に遭わないための意識づくり、犯罪を抑止する地域づくり、犯罪を予防する環境づくりを行い、犯罪被害を防止し、安全安心なまちづくりを目指していきましょう。また広島県警察では、メールマガジンをはじめ Twitter、Facebook、Instagram、YouTube などの SNS を通じて、身近な犯罪情報や広島県警察からのお知らせなど、皆様に役立つ情報を発信しています。ぜひこの機会に登録していただき、
身の回りの防犯に役立てていただければと思います。今後とも広島東警察署をはじめ広島県警察へのご理解ご協力をよろしくお願いします。それでは最後の曲に参りましょう。最後に演奏しますのはアース・ウィンド・ファイヤーが1978年に発売し